開け閉めの際、指や手を挟まないよう十分にご注意ください。客室へのペットの持ち込みはご遠慮くださいますようお願い申し上げます。自転車用のビンディングシューズのジャンボフェリーへ。この船は瀬戸内海に浮かぶテラスリゾート葵です。小豆島坂手港を経由して坂にお役立てください。客席はすべて禁煙に係員にお知らせください。客室から外のデッキに出る際には強風で扉が美味しい。スーパー上手。ちょっと、あおちゃんが一緒にキープしてんの。ね
オリーブ神戸に行く。オリーブ神戸に行く。
周信。到30分だよ。快快快快快！是的。大井戸が。哇，你那种镜头。